全国の学生、社会人、その他の皆さん、おはようございます。みたいにしまってことのない子です。皆さんは出かける前にエアセットについてお手伝いに比例して、玄関前のストレートで大きくなる現象をご存知でしょうか。僕も社会人時代、コロナ現象で大変苦しめられました。最近は家出ないんで感謝。で、さっきの話は続きないけどさ、頑張って30分とかけてセットした髪の毛、外出た瞬間に終わるみたいなの理不尽じゃない？なんか女の子と思ったらやばいんちゃうかなと思って準備し始めてからなんか2時間くらいかけてさ、だからその一生懸命作ったこう美しいアーティスティックな芸術作品が外出た瞬間のなんかそこがパクリあれさっきの続きやねんけどな、一生懸命セットした髪とかがさ一瞬で赤いしたちゃうのってさ、ほんまに理不尽で申し訳ないけど、多分その場に合わせたらちょっと笑っちゃう。今気合いを入れて頑張って作っていただきましたが、ご愁傷様です。2分後にはそれ全部完璧で覗いたら絶対あるのにさ、なんか終わり